MHF チャンネル、チュクチュク。いらっしゃいませ。ミュージックハウスフレンズです。先日、2月7日に東京国際フォーラムで行われました、ローランド・ボスの新製品発表会に行ってきました。良いものをお届けしようと、新しくカメラを買ったばかりでしたので、まだ操作に慣れておらず、お見苦しい点もあるかと思いますが、温かい目で見ていただけると嬉しいです。やはりローランドといえば、打楽器 V ドラム、そしてしばしの沈黙を破ってアコースティックライクのモデルがついに登場です。ステージ上での存在感に注目です。最後までぜひご覧ください。新たな音源モジュール、そして新たなラインナップを世に送り出します。まずは心理音源モジュール TD27 です。TD27 はフラッグシップモデルユーザーのサウンドと表現力を兼ね備えたミドルクラスの音源モジュールです。アコースティックドラムさながらの生きたサウンドを700以上収録、最高峰のスタジオで録音したサンプルを徹底的に解析、20年以上にわたって蓄積したノウハウにより高品位なサウンドはもちろんのこと、ドラマの演奏をありのままに表現することができます。また従来では TD50 のみの対応であったデジタルパッドの使用が可能、 V-PAD デジタルスネア PD140DS や V シンバルデジタルライブ CY18DR と連携して自然な演奏表現を実現します。レイテンシーを感じさせない高速レスポンスも魅力です。エディット機能も充実、自分だけのドラムキットを作成できるのも特徴です。専用つまみによりチューニングとミュートの調整が簡単にできるほか、さらに一歩踏み込んでヘッドやシェルの素材の変更、胴の深さの選択、スナッピーの聴力の調整など、とことんサウンドメイクが楽しめます。そして新開発のピュアアコースティックアンビエンステクノロジーはドラマーポジションにおいてどこで叩いているのかを再現することが可能、より演奏に集中することができます。背面にはマスターアウトに加えてダイレクトアウトを2系統装備、例えばスネアとバスドラムを別系統で出力し PA によって調整できるようにするなど、ステージ仕様を考えた設計です。レコーディング性能にも強化、 USB ケーブル1本で最大28チャンネルのオーディオを送ることができ、 DAW のマルチトラックレコーディングがスムーズに実現します。もちろん MIDI インターフェースとしての機能も装備しています。Bluetooth 機能でスマートフォンや PC との無線接続が可能、お気に入りの楽曲に合わせて演奏したり YouTube に公開されているレッスンビデオの音声を聞きながら練習することもできます。 V ドラムでおなじみの高知モードも搭載、タイムチェック、クワイエットカウント、ウォームアップの3つのメニューはマンネリになりがちな日々の練習を楽しくしてくれます。ドラミングの上達に欠かせない録音もボタン一つで実現します。フラッグシップモデルの表現力と充実したエディット機能、そして豊富な練習メニューを搭載した音源モジュール TD27、 発売は5月を予定しております。そしてこの TD27 を確認、従来の V ドラムのラインナップとして登場するのが TD27KV です。音源の高い表現力を活かせるようスネアとライドシンバルにはデジタルパッドを採用、口径も大きく高い演奏性を取ります。スタンドには MDS スタンダード2を採用、大口径のパッド類をコンパクトに設置することが可能です。TD27 と推奨スタンド MDS スタンダード2は1月25日より販売中です。
続いては全く新しい V ドラムのラインナップ、 V ドラムアコースティックデザインシリーズです。ドラムらしい存在感と電子ドラムをリードするローランドならではのテクノロジーを融合した V ドラムの新ラインナップです。ウッドシェルのタムやバスドラム、そしてクローム仕上げのシンバルスタンプなどアコースティックドラムセットさながらの存在感を実現しました。また臨場感あふれるサウンドやレイテンシーを感じさせない高速レスポンスなどにより、まるでアコースティックドラムを叩いているかのような感覚で演奏に入り込むことができます。それではラインナップをご紹介しましょう。まずは VAD5 シリーズです。2タム1フロア3シンバル構成の VAD506 と、1タム1フロア2シンバル構成のシンプルな VAD503 の2ラインナップをご用意。最新の音源モジュール TD27 を確認。スネアとライトシンバルはデジタルパッド、バスドラムには大口径20インチのウッドシェル、そしてタムリは新開発のセンサーを搭載した不可動のウッドシェルモデルをそれぞれ採用いたしました。またクラッシュシンバルはサイズを拡大、従来モデルより厚みを 40% 削減し、揺れや打感を向上させました。各種パッドのセッティングするためのシンバルスタンドなども自社開発、安定性と伝統的なルックスにもこだわりました。続いては VAD306 です。2タム1フロア3シンバル構成で、スネアとタムには朝ドのウッドシェルモデルを採用、従来のラックスタンドを使用するキットとほぼ同等の設置スペースでセッティングすることが可能です。音源にはエントリーモデルの TD17 を採用、VAD306 のために新しく10キットのアコースティックドラム音色を追加いたします。 VAD5 シリーズ同様シンバルスタンドを使用、ドラムらしいルックスとスムーズなセッティングを両立いたします。 VAD506、VAD503、そして VAD306、 発売は5月を予定しております。また各種ドラムセットを構成するパッドやハードウェアについては5月より順次販売いたします。それでは V ドラムの最後、ご紹介の最後にこの方に VAD506 を演奏いただきましょう。ソウル・トールさんです。どうぞ。よろしくお願いいたします。V ドラムの新たなラインナップ、 V ドラムのアコースティックデザインシリーズについて感想をお聞かせいただけますか。はい、ね、全てが新しいですよね。本当にもうヘッドから何から何までが新しいので、とにかく下で今座ってきますよね。だからとにかく座っていただいて、このバスドラの踏み具合、そしてこの両方デジタルパッド、ね、サイドスティックもですね、踏まえてですね、ぜひ体感していただきたいなと思っております。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。それではソウルさん、演奏をお願いします。
終了させていただきます。本日ご紹介いたしました新製品はワンフロア下の6階エントランスにて展示いたして、皆さんの知りたい情報、より良い情報をお届けして、音楽ライフがより良くなる動画をいつもお届けできるよう心がけております。これが知りたい、あんなことをやってほしいなど、質問や感想など今後の動画の参考にさせていただきます。コメント欄にぜひお願いいたします。最後までご覧いただきありがとうございました。それではまた次の動画をお楽しみに。